さあ、そして次はボス。行きましょう。サンストーンが全て集まっ、やばいの来たぞ。ちょっと待って、やばいやつ来たんだけど、行ってみようか。それでは、よろしくお願いいたします。緊張する。ヘビまあ、リーフで行きましょうか。わかんない。まあでも、あれか、コピー能力は選べるか。出た。一瞬デデデさん出てくんだよな。一瞬いいんだよな、あれ。どんな敵なんだろう。でもそんな多分トリプルデラックス、ちょっと待って、リンゴン使いたいんだけど、なんかこの時って、スナイパーの方がいい気がするんだよね。スナイパーで行きましょうか。なんか、敵キャラっぽく、敵のね、多分高さがある敵だと思うんで、多分スナイパーで犬首的な感じだと思う。かわいいね。思ってた以上にかわいいぞ。あ、でも、思ってたよりちっちゃいぞ。さあ、どっから来る？来たね。さて、ヘビー。ふんふんふん、あはん。まあ、ほんとにザ・エジプトっぽいね。よいしょ。おい。あ、これ普通にガードできんじゃん。オッケーオッケー。じゃあ、ガードは使っていこうか。お、危ね。ほほほ。ギリギリを攻めていくトライアングルさん。ほっ！おっと！やばい。おっ！ちょ、痛い痛い、やばい。ちょ、待って。ちょ、巻きつかれてる、巻きつかれてる。危ねえ。ちょ、待って。よし。トグロガーラ。はは、あは。今です！オッケー。今です！あ、間違えた。変なとこ行っちゃった。これ、アーチェリーじゃないから良かった説ある。ほっ！いや、でも、アーチェリーだからこそ、今のが届いたってのがあるから。で、次突進来るんじゃないか、これ。来るね。やべ、じゃあ、これ逃げよう。どっから来る？すごいチラッと見た。すごい今可愛かったね。一瞬チラッと見たね、こっち。よし、よし、今がチャンス。ほっ！よし！いいぞ。さあ、それで第二形態が多分そろそろ来ると思うけど。さあ、次。ん？なんだ？見た目変わってないよ。大丈夫？見た目変わってないけど大丈夫？攻撃パターンが変わってないかな？見た目あんまそんな変わらないよって感じですか？そういう感じですね。わかりました。ちょ、待って、ポケモンのメザパみたいなことすぐにやめてもらっていいですか？あー、なるほどね。自分の体を犠牲にしてダメージ与えていくと。そう、すごい。素晴らしい。この、近いよ、大丈夫、近いよ。トライアングルさん、大丈夫、美しい。よし、じゃあ飛んでいきましょう。ほら、なんか、ちょっと待って。定まらないんだよな、これ。びっくりした、今。夜中だからあんまり大声出せないけど、結構、その夜中にしてはかなりの、大声を出した自信がある。これまずいな、アーチェリー使いにくいぞ、この場合だと。ほっ。よし、いい感じ。オッケー、いいですよ。ほっ、よし。結構当たり判定あんだな、これ。よっこれ。やばい、これはダメ。こっち行く。ダメかー、くそ。大丈夫。でも結構こいつは隙が多い方だと思う、敵にしては。ね、これでとどめ！よーし。かっこいいね。攻撃した瞬間に弓矢で倒すっていう。第二形態あるときやめてね。グッバイだ。じゃあな。チロリン、ヘビ。ちょっとごめんなさいね、今。じゃあな。チロリン、ヘビ。よーし。やったぜ。センキューだ。ありがとう。はい、ということで、まあ、今回は、ボス倒したので、ステージ4のボスかな？次ステージ5か。なんか結構、もう進んでない？だって星のカービィって大体、ステージ、6、7ぐらいで終わり。てか、6かな？ 6 ぐらいでもう最終ステージですよね。ってことは、その今までの星のカービィの計算で言うと、残り2ステージってことよね。意外と早いか。ワールドツリーが成長し、レベル5の体力へ進めるようになった。5、6だもんね。もうもしかしたら終盤かもしれないけどね。よし、じゃあ行きますか。レベル5、エヴァーエクスプロージョン行きましょう。ステージ1、レッツゴー。なんか変な火山っぽいなったけど大丈夫かな。あ、ちなみに、現在ですね、ちょっと別日に撮影しておりまして、ん？なんだ？おー、イエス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 、お、お、イエス、おー、当たるわけでもない。いや、でも当たるところもあるな。ちょっと待って。ちょっと私、遠近法がわかんないですけど、これは多分吸い込めないですね。わかりました。で、現在ですね、台風が、非常に強い勢力で、こちらに向かってきております。なのでね、ちょっと、台風の音、音がするかもしれないですけど、ちょっとそこだけご了承ください。なるほど。今回パラソルが結構重要になってきそうな気がするね。この水、ラッキーやったぜ。多分、この隠されたところに、
どうなんだろう、パラソルで、ないか。こっちにないっすね。じゃあ行きましょうか。多分サーカスとかでもないと思うんだよね。パラソルを今回使っていくって感じ？あの、炎のステージなんで、水、出た、私がすごい苦手なやつ。お願いします。ここで私は何度やられたであろうか。ん？どっちだ？こっちか。よし、いいぞ。で、今回サンストーンは3つ。ね、ここ怪しくない？ここなんか、ないか？こっちか。こっち行った。あ、待て！なんだろう、これなんかさ、あの、知ってる人いるかな？あの、フレンドパークのさ、え？ちょっと待って。ないよ話になってしまうんですけども、大丈夫か、これ、こっちでいいのか、ちょ、待って、あー、鍵、そういうことか。なるほどな。え、どうすんのじゃあこれ。無理じゃん。では、さらばじゃ。Yes。結構これむずいんじゃない？いや、さっきのはちょっと油断したってのもあるから、油断せずに行こう。手塚先輩、ドロップショット、出ろ、ドロップショット打つだけなんだよな、あの人。めっちゃイケメンなんだけど、やることはドロップショット。まあ、ドロップショットをバカにしてはいけないかもしれないんですけど、よいしょ。OK。よし。いいぞ。ゆっくり。ここは関係ないね。あ！危ねえ。あ！ダメージ受けんな、仕方ない。ここで一旦。よいしょ。OK。で、よいしょ。OK、行け、進め！ OK！ よかった。Yes！ え？この上にあるでしょ？もちろんあるよね。よかった。こんだけ頑張ってキャンディーだけかいと思ったけど。よし。じゃあこれ多分持ってすぐ行くんでしょ。で、多分ボスってか中ボスが近くにいると私は予想します。行きましょう。バドリー、俺やろう。よし、もういい、いらねえ。もうとりあえず、ボスを倒して。真っ先に。よし、ここにいましょう。どうもこんにちは。ミスターフロスティさん。コーンフロスティ。オッケー。で、よいしょ。オッケー。このアイスはかなり重要になってきそうな気がする。で、このスターじゃないわ。あの、キャンディーを取ったまま行きましょう。そのまま行きましょう。行っちゃいましょう。あ、やばい。無敵。ちょっと待って。あー、なるほど、そういうことね。オッケーオッケー。こうね。素晴らしい。ちょっと待って。これ、急げ。急げ！ハバー！ちょっと待って。これ、多分ね、チリーは絶対、いるんだよ。おら、やっぱ、大丈夫だよね。これ大丈夫だね。オッケー、よかったー。よし。それでは、2個目のサンストーンもいただこうではないか。え？あ、やべ、これ大丈夫か？チリーがないと、ダメだったんじゃない？うわ！ダメだー。クソー。サンストーンおそらく1個、取り逃しました。クソー。ダメだ。うわ、めっちゃ悔しい。これで、まあ、とりあえずね、またサンストーン頭集める回は作るとは思うんですけど、いやー、きつい。いや、てか、これ DS のね、このウィリー使いにくいんだよね、操作が。お、サルマンティ。なるほど。これで3つ目か。ちょ、待って。急げ。とりあえずは急いで。大丈夫。急ぎつつ、いい切り返しよ。で、こっち乗って、で、サルモンティー！よし、オッケー。これで、すべてラストか。多分ラストの、あれですね。でも、レアステッカーが欲しいんだよな、俺。もしかしてさっきの俺がレアステッカーだったのかな？サンストーンだよね。この上に多分、あるでしょ？レアステッカー。今までの私の経験上、ここにある。なかった。ん？ここ怪しくない？そういうわけではないか。あれ、なんか怪しいぞ。あった！神。I am 神。I'm 神。OK。さあ、そしてこの先には何があるというのかね、教えてくれたまえ。この先には、レアステッカーが潜んでいるのであろう。間違いないである。どこだ。あったー！イエース！ OK。素晴らしい。それでは行きましょう。上に上がります。いいですね、だいぶ。まあでも、ちょっとサンストーンやっぱりゲットできなかったのがちょっと心残りではあるでごじゃる。おー、ぶね！ちょ、待って、これは、もうレアステッカーもサンストーンも、まあ1個取り逃してるけど、まあもう全部、終わったんで、まあそのままガンガン気にせずに行きたいと思います。そしてここがゴールでござる。ありがとうございます。それでは、ゴールで、やったぜ。いやー、悔しいな。ゴールゲイン。まあ、もう僕の今の楽しみはサンストーンプラスレアキーホルダー、なんかトランクさん間違えるんだよ。レアキーホルダーですね。はい。なんでちょっと。さあ、今回はどんなキャラクターが出てくるのであろうか。ちょっと遅くなったけど、やったぜ。さあ。お！何これ？ワドルドゥーボールかわいい。タッチカービィ多いな。ちょっとタッチカービィほんとあ！え？誰これ？ドクロ大王。集めてカービィ。それ知らんな。誰だ？もうやばい、もう、あのね、レアキーホルダーハンターになってる、僕は。
なんかトリプルデラックスのやる意味